куда ты? Хочешь это? Поехали, пацаны.シートベルトを着用してください。GPS を即位しました。もう。はい、そこでやっぱ食事っていうのはどんなものがメインにいただかれるんですか？美味しいものとかなんか。というですね。もちろん島料理、独特な島料理もたくさんありますし、あと特に高齢者を見たらスロー運転当たり前ですよね。もちろん注意していますよね。でも歩行中に交差点で交通事故で亡くなった人。危ないなぁ。このまま行こうか、あれ。追いかけっとか。